セラドーム大阪です。オリックスバファローズ対福岡ソフトバンクホークスの一戦です。解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。里崎さん、試合開始前は選手のどのようなところに注目してらっしゃいますか？まあ 1,2 番の出塁ですかね。そこをどう抑えていくのか、おそらく序盤はこのゲームのポイントになるでしょうね。なるほど。まずはバファローズの先発田嶋が京セラドームのマウンドに上がります。さあ、ホークス打線相手にどんなピッチングを見せてくれるんでしょうか。立ち上がりの配球なんですが、里崎さんはどのような考えを持ってらっしゃいますか。まずその日のピッチャーの出来を早く把握して、いい球を中心に組み立てたいですよね。はい、キャッチャーがそのいい球引き出すことができるのか見ましょう。アウトコースボール。変化球を持ってきましたが、わずかに外れました。ボール先行です。インローを見送っています。ストライクが入りません。高めのボール、この打球はフライになっています。これは平凡なレフトフライ、レフトが取りました。バッターは2番に入っている牧原。まずはワンアウトを取っています。最初は変化球できました。ファウルになります。ここはストレートを続けていいでしょうね。なるほど。さあ、どう来るか。ボールになります。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。これが6球目。空振り三振。バッターボックスは3番柳田。ツーアウトランナーありません。マウンド上のピッチャーは田嶋、そしてキャッチャーは若月。このバッテリーをホークス打線がどう攻略していくか。ファウルになります。2球目打ちました。一塁送球、一塁アウト、スリーアウトです。この回ホークス3人で攻撃を終えています。守ります。小宮山さん、長いシーズン怪我などもありますから、年間通してベストオーダーを組めるかどうかというのは非常に大事ですよね。まあ、そうですね。ベストオーダーが組めるということはイコールも強いということだと思うので、今怪我人が、ね、出ないシーズンはないですから。確かにその通りですね。バッターは福田。相手を0点に抑えて、これから1回の裏に移ります。最初は変化球できました。ボールになります。インサイド落ちました。これはどうだ。一塁送球します。アウト。微妙なタイミングではありますが、一塁アウトです。バッターは2番に入っている宗。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。
初球ボール。変化球タイミング合いません。落ちる球、ボールになります。さあ5球目は何か。打ちました、流しました、レフトに大きな打球、レフトバックする、バックする、バッターランナーは二塁到達、ランナー出塁しました、ワンアウトランナー二塁となりました。まずは見送ります、ワンボール。外の低め見極めます。よく見極めましたね。はい、外のストレートわずかに外れてボール、ストライク入りません。真ん中打ちました、これはどうか、一塁へ送ります、アウト、ツーアウト。まあなんとか進塁打になりましたね。追っつけて打ちました、この当たりはどうか、レフト線を深く破るヒットになりました、バッターランナーは二塁まで進みました、バファローズ1点を先制しました。見事なタイムリーヒット、1対0、バファローズなおもチャンスです。バッターは5番杉本、バファローズこの回1点を入れています。さあ先制に成功、なおも追加点のチャンスを迎えています。こういう場面で初球からストライクを入れられるのは自信があるからでしょうね。なるほど。この球は見送ります。さてこの杉本、バッターとしてはどういう特徴がありますか。まあ、穴はありますけど一発の怖さを持っているバッターですね。ああそうですか。高めのストレートで空振りを取っています。渾身のストレートを投げ込んでいきました。上げています。最後はライトフライ掴んで3アウトです。しかしこの回バファローズ鮮やかな攻撃で先に点を取りました。1回終わって1対0、バファローズ先制です。2回になります、追いかけるホークスの攻撃、打順は4番グラシアル、バファローズ1点リードで迎える2回です。さあ1点を先制してのこの回の守備となりました。まあそうですね、ピッチャー陣はこの先制点を不意にしないようにしたいですよね。なるほど。さあしっかりと守っていきたいところ。これが2球目。惜しいボールでしたね。アウトロー際どいところ、わずかに外れました。
これはバットが泳ぎます。ワンボールツーストライク。ここはバッターがゾーンを広げて対応して打ちました。高いバウンド取りました。一塁そのまま入ってアウト。5番バッター中村、まずはワンアウトを取っています。初球は何で来るか。インサイド落ちました。わずかに右に切れました。ファールボール。インコース詰まりました。ここはフライになっています。マッカーシーが掴んでツーアウト。バッターは DH デスパイネ。ツーアウトになっています。アウトコース空振りです。インサイド変化球外れます。次が3球目、まあ、ちょっと手が出ないでしょうね。はい、ストレートが決まっています。ワンボールツーストライクです。振っていきましたが三振。3アウトチェンジ。反撃したいホークスでしたがここは三者凡退に終わっています。1対0、1点リードはバファローズです。ゲームはこれから2回の裏に入ります。バファローズの攻撃、打順は6番マッカーシー。バファローズ1点リードで迎える2回の攻撃です。アウトコース見送っています。切れていきます。ファウル。外の球外れています。この低いボールは外れます。次が5球目、引っ張った。ファーストが前に来る。一塁そのまま入ってアウト。バッターは7番に入っている足立。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール、スピードボールを持っています。インコース外れてボール。ボール先行です。切れていきます。ファウル。自由自在のピッチングを見せます。ツーボールツーストライクと追い込んでいます。外へのカーブ外れました。3ボール2ストライク、フルカウントになっています。空振り三振、2アウトになっています。8番バッター紅林、2アウトランナーありません。インサイド落ちました。ファールゾーン切れそうです。
わずかに右に切れました。ファールボール。低め見送っています。低めはボール。なかなかタイミング合いません。2ストライク2ボールと追い込んでいます。5球目は何で来るか。またファウル。今のは手が出てもおかしくないボールでしたけど、よく見極めましたよね。はい、変化球わずかに外れてボール。フルカウントです。バッターは9番に入っている若月。フォアボールのランナーが出ています。インサイド外れます。スライダー外れます。ボール先行です。いいボールが行きましたね。インローへキレのある変化球が決まっています。これは低いところに持ってきました。ちょっと合わないようです。3ボール2ストライク。さあ6球目は何か。打ちました。この打球は落ちるか。どうだ。ランナー出ましたがバファローズ得点はありませんでした。2回終わって1対0、バファローズが1点をリードしています。小宮山さん、今日は先発もしっかりゲームを作ってるわけなんですが、いいピッチャーの条件とはズバリ何でしょうか。どうでしょうね。監督の考えてる通りにアウトを取ってくれるってことですかね。まあ、先発だったら長いイニングをとにかく投げるっていうことが重要になってくるので、まあ、それでいて点を取られなければなおいいという、そういうことじゃないですかね。まさにそのようなピッチングを今日はしているようです。さあ2球目は何か。高め空振り。高め空振り。ワンボールツーストライク。高めに外れます。緩いボールできました。3ボール2ストライクです。次が6球目。バットに当たりません。三振。まず一つアウトを取りました。背番号6、今宮健太。最初は変化球できました。
角度のあるクロスワイヤーでしたよね。はい、低めストレート、空振りでストライク。力のあるまっすぐですね。外のストレート、空振り、力のあるボールでした。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。変化球、空振り。ご覧いただきましょう。最後は三振を奪いました。このスライダーを打つのは難しいでしょうね。バッターは9番に入っている甲斐。ツーアウトランナーありません。初球は際どいところに来ました。ストライクです。スピードボールを持っています。この球は外れています。ここは高めのボール、誘ってきましたが手を出しません。ツーボールツーストライクです。低めの変化球です。3ボール2ストライクとフルカウントとなりました。変化球で空振りを取ります。3アウトチェンジ。ご覧いただきましょう。最後は三振を奪いました。思ったより変化してきたんじゃないですかね。反撃したいホークスでしたが、ここは三者凡退に終わっています。1対0、1点リードはバファローズです。これから3回の裏、オリックスバファローズ打順よく1番から始まります。福田がバッターボックスに入ります。先ほどの打席は打ちました。高いバウンド、ショートゴロ、一塁へ。先頭バッター出ました。バファローズノーアウトランナー一塁です。先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。さあ、一塁ランナーを返して点差を広げたい場面です。バッターは宗。思い切ってエンドランを仕掛けてみてもいいかもしれませんね。さあ、ランナーをどう生かしてくるか。ここはゲッツーを取りたい場面ですね。そうですか。さあ、バッテリーどう組み立ててくるのか。まあ、肩が強いキャッチャーですから。バントしました。キャッチャーが取る。アウト。ワンアウトです。送りバント成功です。ワンアウトランナー二塁となりました。初球から思い切って振ってきました。中川。次が2球目。落としてきましたが、これは外れます。3球目は何で来るか。切れました。ファールボール。高めのボール、これはどう。センターに抜けました。セカンドランナー三塁を回った。セカンドランナーホームイン。タッチはバファローズ、1点追加します。センター前のタイムリーヒット、2対0になりました。バファローズ2点リードとなりました。4番
バッターボックスは4番吉田。まあ、ここはさっき打たれたフォークの使い方には注意したいですね。さあここは同じ鉄は踏みたくないところ。柳田が掴んで3アウトです。しかしこの回バファローズ1点を追加しています。3回終わって2対0、バファローズのリード広がっています。4回の表、ソフトバンクホークス打順よく1番から始まります。バッターは三森。先ほどの打席はレフトフライに倒れています。バファローズリードで迎える4回です。さあ小宮山さん、リードを守るべくしっかり抑えていきたいですね。まあ、そうですね、一発出れば試合がひっくり返されることもありますから、点差はあっても慎重にいきたいですね。そうですね、さあしっかり抑えていきたい。インコースボール、思いましたよね。インローのストレート、いいボールでしたが外れています。高め打ちました。これはどうか、センターへ抜ける。先頭バッターを出してしまいました。ノーアウトランナー一塁です。ここはゴロを出したいですよね。なるほど、さあそういった配球で攻めてくるのか。走ってきた、キャッチャー二塁送球する。ここで盗塁を許してしまいました。まあバッテリーもね、警戒してたんでしょうけどね。痛いですよね。ここは得点圏に進めたくなかったですよね。やはり足があるというのは大きなアドバンテージということですね。はい、そうですよね。まあバッテリーにとっては頭が痛いところですけどね。うん、そうですね。さあここをしのいでいけるか。スライダー、逃げていく変化球、手を出してしまいました。外の球打った、高いバウンド、一塁アウト、ランナー二塁はそのままです。さあそしてバッターボックスには柳田が入っています。さあアウトカウントが一つ増えましたが、ピンチは続きます。まあこういった要所を締めて切り抜けてほしいですね。うん、なるほど、そうですよね。2球目は何で来るか。外、際どい球、ボールになります。二塁ランナーを気にし、二塁タッチもセーフ。低めのストライク、ワンボールツーストライクです。変化球打った、セカンド正面、一塁へ、一塁アウト、ツーアウトランナー三塁とかあります。ランナー進めてきましたね。さあこの場面で打席には4番のグラシアルが入っています。変化球打った、ショートの左、一塁送球、一塁アウトで3アウト。さあご覧ください、先ほどのプレーになります。ホークスサードランナー残塁に終わりました。2対0、バファローズがリードしています。オリックスバファローズ4回裏の攻撃になります。打席には5番バッター杉本。先ほどの打席はライトフライに倒れています。前の打席はいい当たりの外野フライでしたよね。タイミング合ってるんで今度はやってくれるんじゃないでしょうか。期待しましょう。バファローズリードで迎える4回の攻撃です。ボールになります。
ファウルになります。ボールになります。際どいコースに送っています。スリーボールツーストライク、フルカウントになっています。見逃して三振です。ワンアウトです。初球空振りです。しましたよね。はい、外の変化球わずかに外れてボール。スライダー外れます。これが4球目。引っ張った、ファーストが取る。一塁そのまま入ってアウト。バッターボックスは7番足立。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここもしっかり抑えたいですね。そうですね。ツーアウトランナーありません。インサイド見送っています。スピードボールを持っています。これが2球目。低めの球、ここは161キロを計測しています。この高めは外れます。見送っています。ツーボールツーストライクです。これが5球目。見逃し三振、スリーアウトチェンジ。この回バファローズ三者凡退です。4回終了2対0、バファローズがリードしています。里崎さん、ここまで快調なピッチングが続いていると思うんですけれども、ご覧になってどうですか？まあボールがいいコースに来てますから、このイニングをしっかり抑えれればそのまま完投もあるかもしれませんね。はい、先発ピッチャー最後まで投げ切ってほしい。外れましたか。いいボールでしたけどね。はい、低めわずかに外れてボール。ストライクになります。追い込まれました。ワンボールツーストライクです。打ちました、ファウルになります。打ちました、足立、アウト、ワンアウト。バッターは今日 DH に入っているデスパイネ。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここはさっきの勝負球をどう使うかですよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。まずはワンアウトを取っています。今日の先発ピッチャーはバファローズが田島、そしてホークスが千賀、この2人の投げ合いとなっています。高めのボール、これはスタンドへ入りそう。切りました、ファールボールです。緩いボールを持ってきました。ここもファールです。
打ちました。切れました、ファールボール。三振になります。バッターボックス柳町、先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。ツーアウトランナーありません。これもファウル。さあ4球目は何か。低め外れました。わずかに入りません。フルカウントです。打ちました、いい当たり。レフトへ打球伸びる。反撃したいホークスでしたが、ここは三者凡退に終わっています。2対0バファローズがリードしています。これから5回の裏、バファローズの攻撃。打席には1番バッター紅林。前の打席ではフォアボールを選んでいます。バファローズリードで迎える5回の攻撃です。誘ったんですけどね、振りませんね。はい、高めストレート外れてボール。落としました、外れます。次が4球目。打ちました、ボテボテ。ショート前に来る、前に来る。アウト、ワンアウトです。9番バッター若月。先ほどの打席はセンターフライに倒れています。さっきは取られはしましたけど、あわやという大きな当たりでしたよね。バットは触れてると思うんで期待したいですよね。期待しましょう。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。打ちました、痛烈な打球。低めの球、手を出しました。ワンボールツーストライクです。4球目は何で来るか。低めに外れてボール。振っていきましたが三振。ツーアウトになりました。打順はトップに帰って福田。まあ、さっきはストレートを打たれましたから、ここは変化球中心で考えた方がいいかもしれませんね。さあここはどういった攻め方をしてくるか。落とすボールで空振りを取りました。これが3球目。アウトロー外れます。これが4球目。インコース詰まりました。この打球はフライになっています。三森が抑えて3アウトチェンジです。この回バファローズ3人で攻撃を終えています。5回終わって2対0バファローズがリードしています。それではここまでのハイライトをご覧いただきましょう。1回の裏、先制のランナーを置いて DH 吉田、その初球をしっかり弾き返します。バファローズ先制します。
3回の表4者連続三振、三振を積み重ねます。裏の攻撃、ワンアウトで2塁にランナーを置いて3番バッター中川、追い込まれてからのタイムリー、バファローズ1点を追加します。4回の表、ランナー3塁のピンチだったんですが、ここは内野ゴロに打ち取ります。得点を与えません。配球表をご覧いただいています。今日はストレート変化球ともにバランスよく投げています。京セラドーム大阪からお送りしていますゲームは6回の表に入ります。追いかけるホークスの攻撃、打順は8番今宮。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。ここはさっきの勝負球をどう使うかですよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。バファローズリードで迎える6回です。変化球タイミング合いません。ボールになります。まあここは厳しいところでストライクを取らないといけ、打った、右中間に大きな打球、さあどうだ、右中間破っていきました。バッターランナーは二塁まで進みました。さあそして打席には甲斐が入ります。さあ得点圏にランナーを背負った場面です。しっかり抑えて流れを渡さないようにしなければいけませんね。なるほど、そうですね。送ってきた、三塁方向、サードが抑えた、一塁アウト、きっちりと送ってきました。ワンアウトランナー三塁。ここは三振を取りたいですよね。なるほど、さあどういうリードをしてくるのか。これはスタンドへ入り右に切れます。これはいいところ、ストライクを先行させていきます。追い込みました。次はもう勝負球のスプリットで空振りを狙ってもいいと思いますね。なるほど、さあ何を選択してくるか。ここは見ます。空振り三振、ここは投げ勝ちました。これで犠牲フライがなくなってだいぶ楽になりましたね。はい、三振でツーアウトとなっています。ランナーは変わらず三塁です。キャッチャー今のはいいリードだったと思いますよ。まあまだ得点圏のランナーを置いた状態ですから、無失点のまま切り抜けたいですね。うん、そうですよね。さあこの場面でバッターボックスには2番の牧原が入っています。さあ2球目は何か。変化球打った、ファーストが抑えた、一塁アウト、これでスリーアウト。さあ先ほどのシーンリプレイでご覧いただきましょう。ホークスサードランナー残塁に終わっています。2対0、バファローズがリードしています。6回の裏、バファローズの攻撃、バッターボックス宗、バファローズリードで迎える6回の攻撃です。インサイド落ちました、打球は切れてスタンドへ入りそうだ。アウトローを見送ってボール。
目見送りました。ストライクです。追い込んでいます。ワンボールツーストライク。低めはボール。高め外れました。スリーボールツーストライク。6球目は何で来るか。高めのボール、これはセンターに抜ける。これでマルチヒット。ノーアウトランナー一塁です。まず何を投げてくるか。外から入りました。できればゴロを打たせたいんで低めを攻めたいですね。なるほど、そうですか。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。なるほど。さあ、そういった配球で攻めてくるのか。宮山さん、やはり足の速いランナーがいると変化球は投げにくいものなんですか？特別変化球が投げにくいということはないですね。スタートを切らせないようにということを気をつければいいんじゃないですかね。なるほど、そういうもんなんですね。ここは大きく1球外して様子を見ています。変化球空振り、ワンアウトです。バッターボックスには指名打者の吉田。先ほどの打席はライトフライに倒れています。前の打席はいい当たりの外野フライでした。打った、伸びていく、どうだ、入れば貴重な追加点。伸びていく伸びていく、レフト見送った。ツーランホームランが出ました。白球高々と舞い上がり、京セラドームのスタンドに消えていきました。初球でした。コースに逆らわず弾き返した打球はスタンドまで届きました。鮮やかなホームランを見せてくれました。その際4点、大きくリードを取りました。ご覧いただきましょう。素晴らしいホームランでした。見事ですよね。これは勝利に向けて大事な追加点となりそうです。打順は5番、杉本。バファローズホームランで得点を挙げています。小宮山さん、今日は調子が出ませんね。まあ、決していいピッチングとは言えないですけどね。なるほど、ベンチはこれをどう判断するかですよね。中への変化球外れました。打ち上げてしまった。ここは打ち上げています。掴んでツーアウトです。6番バッターマッカーシー。先ほどの打席はファーストゴロに倒れています。ツーアウトになっています。最初は変化球できました。なかなかタイミング合いません。真ん中、ワンボールツーストライクです。さあ勝負してくるのか。バットに当たりません。三振、スリーアウト、チェンジ。しかしこの回バファローズツーランホームランで得点を追加しています。6回終了、4対0、バファローズのリード広がっています。
里崎さん、ここまで無失点と快調に飛ばしてますね。やはり点差はピッチングに影響してくるもんなんですかね。まあそうですね。初球打ち、ここはフライになっています。宗抑えてワンアウト。バッターボックスグラシアル、先ほどの打席はショートゴロに倒れています。まずはワンアウトを取っています。見送っています。ボール先行です。高め打ちました。切りました。ファールボールです。高めに持ってきました。ツーボールツーストライクと追い込んでいます。変化球空振り。バッターボックスには5番中村。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ツーアウトランナーありません。高め空振りです。ノーボールツーストライクです。際どいコース外れました。変化球で空振りを取ります。スリーアウトチェンジ。反撃したいホークスでしたが、ここは三者凡退に終わっています。4対0バファローズがリードしています。さあそしてここからはラッキーセブン、バファローズの攻撃に入ります。改めてお聞きします、バッターボックスの足立、どういうバッターなんでしょうか。まあそうですね、打たれた印象はないのに実はよく塁に出ているというようないやらしいバッターですね。なるほど、そうですか。変化球タイミング合いません。ノーボールツーストライク。落ちる球を選択しましたが手を出しませんでした。外れてボール。インサイド落ちました。これはどうか。アウト、ワンアウト。バッターボックスは8番紅林。先ほどの打席はサードゴロに倒れています。千賀、まずは先頭バッターを打ち取っています。ボールですか。はい、インコースわずかに外れてボール。高め空振り。ワンボールツーストライクです。さあ4球目は何か。三振になります。ツーアウトになっています。バッターボックスは9番若月。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。前の打席はタイミング合ってなかったですよね。ここはしっかり狙っていきたいですよね。そうですね。ツーアウトランナーありません。次が2球目。低め空振り。ここは158キロを計測しています。
さあ3球目は何か。アウトコース、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。よく見ています。際どいコース、スリーボールツーストライクです。これが6球目、三振です。スリーアウトチェンジ。この回バファローズ三者凡退です。7回終わって4対0バファローズがリードしています。これから8回バファローズに選手の交代がありました。8回の表追いかけるホークスの攻撃、バッターは DH デスパイネ。先ほどの打席最後は空振り三振に倒れています。ここは前の打席の配球も踏まえてのリードになりますよね。はい、さあどういうリードになるんでしょうか。バファローズリードで迎える8回です。小宮山さん、リードをもらってのピッチングとなりますが、やや気持ちの面では楽になってきているでしょうか。まあただ最後までしっかり守りたいですね。確かにその通りですね。打ちました。詰まりながらも右中間へ。この打球はフライになっています。ライトが取りました。ワンアウトです。現在のピッチャーの状態、まだ100球には達していませんが、多少きつくなってきたでしょうか。小宮山さん、どうご覧になりますか。まあそろそろ疲れも出てくる頃ですかね。そうですね。ただバッターからすればこの辺りが攻め時でしょう。打ちました。これはどうだ。ツーアウトになりました。8番バッター今宮、前の打席はスプリットを打たれたんでね、ここは組み立てを変えてくるでしょうね。ええ、さあここはどういった攻め方をしてくるか。2球目は何で来るか。ボールになります。惜しいボールでしたね。はい、インコースわずかに外れてボール。アウトコースへ決めました。2ストライク2ボールと追い込んでいます。変化球空振り、スリーアウトチェンジ。反撃したいホークスでしたが、ここは三者凡退に終わっています。4対0バファローズがリードしています。8回の裏に入りました。オリックスバファローズ打順よく1番から始まります。福田がバッターボックスに入ります。先ほどの打席は内野フライに打ち取られています。バファローズリードで迎える8回の攻撃です。ボールになります。ボール先行です。次が3球目、ボールになります。ストライクが入りません。打ちました。サード取った。アウト。ワンアウトです。打順は2番宗。まあ前の打席はストレートを打たれましたから、ここはストレートの使い方を考えたいですね。なるほど、そのあたりバッテリーは警戒していかないといけませんね。
まあここはバッター甘い球を狙ってますから厳しいところに決めたいですね。なるほど。さあキャッチャーどこに構えるか。低め見送っています。変化球タイミング合いません。ツーボールツーストライクです。落ちる球を持ってきました。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。インサイド落ちました。これはどうか。取りました。アウト、ツーアウト。バッターボックスには3番中川。先ほどの打席、最後は空振り三振に倒れています。さっきは中途半端なスイングで三振でしたよね。今度はしっかり捉えたいですよね。そうですね。ツーアウトランナーありません。ピッチャーちょっとスタミナがどうでしょうか。なくなってきたようです。小宮山さんどうでしょうかね。まあそろそろ疲れも出てくる頃でしょうね。なるほど。さあ継投のタイミングはいつになってくるでしょうか。内へのボール外れました。次は厳しいところにしっかりコントロールしないといけませんね。なるほど、そうですか。力のあるストレートですよね。はい、ストレートが決まっています。スリーボールツーストライクフルカウントになっています。スリーアウトチェンジ。この回バファローズ3人で攻撃を終えています。8回終わって4対0バファローズがリードしています。さあマウンド上は田島、無失点の好投でここまで来ました。小宮山さん、この回を抑えれば完封。打ちました。セカンドが取る。アウト、ワンアウト。打順は1番に帰ります。バッター三森、今日は盗塁を1つ成功させています。まずはワンアウトを取っています。これが2球目。絶好球、見逃しました。ボールになります。引っ張った。杉本一塁そのまま入ってアウト。バッターボックスには2番牧原、今日はまだ当たりがありません。ツーアウトランナーありません。さあ勝利まで。インコース詰まりました。ここは打ち上げています。内野フライ掴んでアウト。これで3アウト、試合終了。最後はピシャリと3人で締めました。今日は見事な完封で白星を挙げました。オリックスバファローズが相手打線を完璧に抑えて勝利しました。里崎さん、見事な無四球完封勝利となりました。今日の投球ご覧になっていかがですか。そうですね、今日はコントロールも素晴らしかったですし、バッテリーとしては最高の出来だったんじゃないですかね。そうですね、コントロールが素晴らしいと非常に見ていて気持ちが良かったですね。勝ったオリックスバファローズ、大きな今日は勝利になりました。一方のホークスですが、残念ながら敗れてしまいました。ご覧のように今日のゲームはオリックスバファローズが見事勝利を収めています。
今日の解説は小宮山悟さん、里崎智也さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで京セラドーム大阪から失礼いたします。